はい。ですよね。はい、ホタルさんですね。はい、何でしたっけ、あれ生放送でね、シルエット公開されてましたね。いやー素晴らしい。はい、ということで、どうも皆さんこんにちは、くちゃねと言います。よろしくお願いします。ということで、今回はゼロ時更新のフェス限でございます。はい、深夜です。深夜はい、深夜なんで声はあんまり出ません。はい、よろしくお願いします。はい、ホタルさんですね。ホタルさんが登場しました。シンデレラウィッシュ、あれですね、あれかな、新しい効果のやつですね。7秒ごと高確率でわずかの間ライブ中に発動した最も高いスコアアップ効果、コンボボーナス効果を適用という方で、口頭でございまして、これね、あれですよね、3色編成でも強いですし、シンプルにその単色編成でも強いということなので、いや、いいよね、欲しいよね、とてもね欲しいなというふうなことは思っていますけれども、何ですか待ってね、今0時ですから頭がまあまあ回ってない。そうですね、欲しいねと思いますね。特訓前のイラストがこんな感じでございますね。で、特訓後がこんな感じでございまして、ライブビューイング、ライブビューイング、モデルビューアー見てみましょう。いいね、かわゆす、かわゆすです。あ、なんか、でもなんか、またなんか違うね。普段と違うね。髪型が違うのか。いいね。はい、そんな感じでございましてね。フェス限でございますね。多分ね、明日、だから1月1日ですか。日付変わった時に、無料10連が来ると思うんですよね。多分、毎日1回無料10連が来ると思うので、まあまあまあなんですけども、せっかくならね、フェス限更新来た時には毎回僕は10連でもね、ちゃんと弾いていこうかなと思っていますので、一応ちゃんとね、ちょこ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 ね、ジュエルは一応10連分ぐらいはのある、残ってるので、とりあえず弾いてみようと思います。いきます。ほい、あ、もう絶対無理やん何今の一瞬のロード何今の、めっちゃ速くなかった。めっちゃ、シューンって抜けていってんけど。なんか、走っていってんけど。いいです。いいですよ。いいですよ。明日多分来るであろう無料10連の時にね、当てればいいんですよ。はい。まあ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 、いいでしょう。ほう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 。はい。まあね、とにかく、とにもかくにも、今日は、12月31日。大晦日ですね、ゼロ時になりまして、これからデレステ側でね、いろいろとね来ると思いますので、ちょっとまだね、このガシャを引いてからね、そのカウントダウンの方の動画もね、多分撮ろうかなと思っていますので、そちらの方も見ていただけると嬉しいかなと思います。ということで、こんな感じで、ちょっと短いですけども、フェス限の動画でした。まあね、もちろん強いですね、強いので、ぜひぜひ当てましょう。まあ一旦今日待った方がいいと思います。皆さんはね、今日待って、明日からの無料10連来てからどれぐらいジュエル使うかっていうのは考えた方がいいと思うので、そこはね、考え、ちょこっとね考えた方が僕はいいのじゃないかなと思います。まああとね、新年のね、そう、日付変わってからは結構なんか、なんだ、スカウトチケットとかもね、結構課金とかありますので、そういうところもあるので、一旦ちょっと待ってみて、で、1月1日になってからいろいろ考えた方が僕はいいかなと思うので、今日はね、思う存分カウントダウンライブのね、を頑張りましょうっていう感じでございます。はい。以上、チャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。バイバイ。